伝書のロゴには見覚えがあった。森のあちこちで見かけた武士の在りかを示すマークだった。味方だ。証拠は？ゼイン、トーマス・ゼインだ。あなたがレディー・オブ・ライトですよね。手を貸してください。ああ、やっと。長いことずっとあなたを待っていたのよ。照らされた部屋にあるわ。何ですって？闇を追い払うためのものよ。それを隠すためにダムに部屋を作ったの。それでアリスを取り戻せるんですね。だったら急ぎましょう。連れのヘリを呼びましょうか。いいえ、外はダメよ。夜は絶対ダメ。大事なルールを守らないからこんなことになったんでしょ。うん。秘密の通路がある。もちろん明るいわ。古い水道管よ。変圧器が壊されたんだわ。予備の電流が来なくちゃ水道管は真っ暗よ。変圧器の電源を切らなくちゃ。つまり俺に行けと。ルールを破るのは得意でしょ。私は夜は外に出ないの。スイッチは外よ。機への電流を切らなければならないらしい。アリスを救うためなら何でもするつもりだった。今はウィーバーだけが頼りだった。彼女は俺よりずっと前からもう何十年もこの狂気と向き合ってきたのだ。変圧器を切るスイッチは見えたが、どうやってたどり着くかが問題だった。水道管が通れるはずだ。
こっちよ、いらっしゃい。中は空洞よ、急ぎましょう。こっちよ、急ぎましょう。トムもバーバラも知ってたから、私はトムに夢中でね。そりゃ素敵な人だった。だからバーバラが羨ましくて、亡くなった時正直少しだけ嬉しかった。それからトムは書き始めて、闇を目覚めさせてしまう。バーバラを蘇らせようと、そんなことをしてただで済むはずがないのに。確かにそうですね。だったらあなたはトムより賢いのね。あれはバーバラにそっくりだけど別人だった。バーバラは優しい子だったもの、トムが気づいた時は手遅れだった。だからトムは何もかも書いたものを全部取り消そうとしたの。あんなに有名だったのに、今じゃ誰も知らない。トムは同じことが起きた時のために一つだけ私に託していったの、保険としてね。トムの頼みだもの、断れるはずがないわ。あの人、私の気持ちを知っていたのね。私は照らされた部屋でそれをずっと大切に守ってきたのよ。私たちはあなたの物語にとらわれている。闇を食い止めなければ生き残れないわ。あの女が結末をねじ曲げてしまう。なぜわかるんです？トムよ、あの人がそう書いたの。今でも話しかけてくるわ。テレビを通じて、向こう側から、闇の底から。あなたも私も闇に触れられてしまった。トムが救ってくれたけれど、痕跡は消えない、ずっとね。照らされた部屋はこの水道管の先よ。なるほど、仲間に行き先を連絡します。ああ、アランか。ああ、水道管からダムに向かってる。ダムで会おう。よし、さらに行っとく。親しげだな。うわ、よせ。おい、バリー、バリー、彼らを助けに行かないと。もう手遅れよ。照らされた部屋に行かなきゃ。勝手な真似をしてる場合じゃないでしょう。親友なんだ。勝手になさい。先に行ってダムで待ってますからね。ウィーバーは心配ないだろう。彼女ならきっと大丈夫だ。